タイトル、異世界の勇者たち、物語。ある日、普通の高校生である主人公の夢の中で、突然異世界に転移してしまいました。目を覚ますと、そこは美しい大自然に囲まれた広大な異世界でした。主人公は最初は戸惑っていましたが、すぐに自分が異世界で勇者として召喚されたことを知ります。彼は他の勇者たちと共に、この異世界を救うために戦うことになりました。勇者たちはそれぞれ異なる能力を持っており、主人公の能力は光の剣でした。彼は光の剣を使いこなし、仲間たちと共に数々の困難に立ち向かっていきます。最初の試練は、魔物たちに襲われる村を守ることでした。主人公と仲間たちは魔物たちとの激しい戦いを繰り広げますが、光の剣の力を使って魔物たちを撃退することに成功します。その後も勇者たちは、異世界の各地で起こる様々な事件や魔物たちとの戦いに立ち向かっていきます。彼らは困難を乗り越えながら成長し、仲間との絆を深めていきます。ある時、主人公たちは邪悪な魔王の存在を知ります。彼は異世界を支配しようと企んでおり、勇者たちは彼を倒すために最後の戦いに挑むことを決意します。最終決戦の日、主人公と仲間たちは魔王の城に向かいます。彼らは魔王の手下たちとの壮絶な戦いを繰り広げながら、ついに魔王の前にたどり着きます。主人公は光の剣を振りかざし、魔王との激しい戦いが始まります。彼は仲間たちとの連携を駆使し、魔王の攻撃をかわしながら追い詰めていきます。最後の一撃、主人公は光の剣を魔王の胸に突き立てます。魔王は絶叫しながら崩れ落ち、異世界は平和になりました。主人公たちは勇者としての使命を果たし、異世界の人々から感謝されます。彼らは帰還の儀式を行い、再び元の世界に戻ることになります。帰還後、主人公はこの異世界での冒険を忘れることはありません。彼は勇者としての経験を生かし、現実世界でも頑張って生きていくことを決意します。そして、主人公は新たな冒険の舞台に向かうのでした。彼は仲間たちとの絆を大切にし、さらなる成長を遂げるために新たな旅に出発します。異世界の勇者たちの物語は、ここからも続いていくのでした。タイトル、悪魔との契約。物語。ある時、若者のジョンは深刻な睡眠障害に悩まされていました。毎晩眠りにつくことができず、朝起きると疲労感に襲われる日々でした。医者に相談しても、薬や治療法では改善されず、ジョンはますます絶望感に包まれていきました。ある晩、ジョンが再び眠れずにいると、窓の外で不気味な笑い声が聞こえました。ジョンは興味津々で窓を開け、そこには一人の男が立っていました。その男は長い黒髪に、赤い瞳を持つ美しい容姿をしていましたが、不気味なオーラが漂っていました。男はジョンに微笑みかけ、君の眠りの問題、解決してあげようか、と囁きました。ジョンは驚きながらも、眠れない日々から解放されることに疑いを抱きつつも、興味津々で男に話を聞きました。すると、
男は自分が悪魔であることを明かしました。そして、ジョンに対して契約を提案しました。契約内容は、悪魔がジョンに眠りをもたらす代わりに、ジョンの魂を悪魔に譲ることでした。ジョンは迷いました。眠りに悩むことを終わらせるためには、魂を捧げることが必要なのか、と。しかし、もう限界だと感じたジョンは、最終的に契約を受け入れる決断をしました。契約が成立した瞬間、ジョンは熊の力によって眠りにつくことができました。眠りの質も格段に向上し、ジョンは朝起きると元気になりました。しかし、同時にジョンは熊との契約の代償を支払わなければならないことを知りました。契約の代償として、ジョンの人間性と善意が次第に奪われていくことでした。ジョンは他人に対して冷たくなり、自己中心的な行動をとるようになっていきました。友人や家族との関係も悪化し、孤独感に苦しむ日々が続きました。やがて、ジョンは自身の変化に気づきました。眠りを手に入れる代わりに、自分自身を失ってしまったのだと、ジョンは後悔と罪悪感に苛まれました。そんなある晩、ジョンは再び窓の外で悪魔を見かけました。悪魔は微笑みながら、満足しているかいと尋ねました。しかし、ジョンは熊に怒りをぶつけました。眠りを手に入れるために、自分の魂を売ったばかりに、人間らしさを失ってしまったんだ、と叫びました。悪魔は微笑みながら言葉を返しました。それは君自身の選択だったんだ。契約を受け入れたのは君自身だ。だから、後悔するのは遅いよ。ジョンは熊の言葉に絶望しましたが、同時に自分の選択の重さにも気づきました。眠りを手に入れるために魂を捧げることは、結局は自分自身を犠牲にすることだったのです。ジョンは熊との契約を解消する方法を探し始めました。たくさんの困難や試練が待ち受ける中、ジョンは自分自身と向き合い、本当の幸せとは何かを見つけるために努力しました。そして、ある日、ジョンは自己犠牲の精神を持つことで悪魔との契約を破ることができました。眠りを手に入れることはできなくなりましたが、ジョンは自分自身を取り戻し、人間らしい生活を取り戻しました。悪魔との契約から解放されたジョンは、以前のように眠りに悩まされることはありましたが、それでも前向きに生きることを決意しました。眠りという大切なものを手に入れるために、自分自身を失うことはなかったのです。この物語は、眠りの大切さと自己犠牲の意味を教えてくれます。眠りを手に入れるためには、自分の価値観や人間性を犠牲にしてはいけないことを教えてくれるのです。タイトル、隠された運命の絆。物語、ある昔、遠くの村に住んでいた少女リリアンはいつも夢見がちな性格でした。彼女は夜空を見上げ、星々が織りなす物語を想像しては、自分もその物語の一部になりたいと願っていました。ある晩、リリアンはいつものように窓辺に立ち、星空を見つめていました。すると、ふと目の前に小さな光が舞い降りてきました。それは星の精霊であり、リリアンの願いを叶えるためにやってきたのでした。
星の精霊はリリアンに微笑みながら言いました。リリアン、私は星の精霊と言います。あなたの夢を叶えるためにやってきました。私と一緒に星の世界へ旅しませんか？リリアンは興奮しながら星の精霊の提案に答えました。はい、ぜひ一緒に行きたいです。すると、星の精霊はリリアンの手を取り、一瞬で星の世界へと連れて行ってくれました。そこは美しい星の海と輝く星々が広がる世界でした。リリアンは興奮と感動に包まれながら星の精霊と一緒に星の世界を巡りました。その途中、リリアンは一つの星に立ち寄りました。その星には自分と二つの少年が住んでいました。彼の名前はエリックで、彼もまた夢見がちな性格でした。リリアンとエリックはすぐに意気投合し、お互いの夢や願いを語り合いました。すると、二人の間には不思議な絆が生まれました。彼らはお互いの夢を支え合い、共に成長していくことを誓いました。星の精霊は二人に微笑みながら言いました。リリアン、エリック、あなたたちの出会いは運命の絆です。星の世界で出会った二人が地上での夢を叶えるために力を合わせるのです。リリアンとエリックは星の精霊の言葉に感動し、固い絆で結ばれました。彼らは星の世界での経験を生かし、地上での夢を追い求めるために努力しました。そして数年後、リリアンとエリックはそれぞれの夢を叶えることができました。リリアンは小説家となり、エリックは天文学者となりました。二人は互いの成功を喜び合い、星の精霊に感謝の気持ちを伝えました。彼らは運命の絆によって結ばれ、夢を叶える力を与えられたことを知りました。リリアンとエリックは、星の精霊の導きに感謝しながら、未来への冒険を続けるのでした。タイトル、悪夢の追跡者。物語、ある晩、主人公のジェイソンは深い眠りにつこうとしていた。しかし、彼の眠りは不穏なものとなり始めた。悪夢が彼を襲い始めたのだ。ジェイソンは目を覚ますと、まるで別の世界にいるかのような場所にいた。暗闇に包まれた森の中に立っている彼は、不気味な存在に追いかけられていることに気づいた。その存在はジェイソンの悪夢の中で現れる追跡者だった。ジェイソンは必死に逃げ惑いながら、追跡者から逃れようとするが、どんなに走っても追いつかれてしまう。彼は森の中をうろつい続けながら、どうすればこの悪夢から逃れられるのかを考えた。すると、ジェイソンは森の中に光を見つけた。光の源は小さな家の窓から漏れているものだった。彼は希望を抱いてその家に向かい、助けを求めるためにドアをノックした。すると、ドアは不思議な力で開かれ、宙からは優しい老婆が現れた。彼女はジェイソンの悪夢の追跡者についての知識を持っているようで、彼にアドバイスをくれた。追跡者はあなたの内なる恐怖や不安を反映しているのよ。彼らがあなたを追いかけるのは、あなたがそれらの感情に打ち勝たなければならないからなの。ジェイソンは老婆の言葉を受け止め、自分の内なる恐怖や不安と向き合う覚悟を決めた。彼は再び追跡者との対決に挑むことを決意し、老婆からもらったお守りを身につけた。
次の夜、ジェイソンは再び悪夢の中に入る。しかし、今回は追跡者に対して恐怖心を抱くことなく立ち向かうことができた。彼は自分自身に勇気を持ち、追跡者を見つめていく。長い戦いの末、ジェイソンは追跡者を打ち倒すことに成功した。彼の悪夢の中での戦いは終わりを迎え、彼は平穏な眠りにつくことができた。ジェイソンは目を覚ますと、自分のベッドにいた。彼は運動のため息をつきながら、悪夢の追跡者との戦いが終わったことを実感した。以来、ジェイソンは悪夢の追跡者に立ち向かった勇気を忘れずに、自分の内なる恐怖や不安と向き合うことを心がけるようになった。彼の眠りは穏やかになり、悪夢から解放されたのだった。タイトル、禁断の魔術師物語。かつて世界には魔法が存在した。しかしその力をめぐる争いが絶えず、人々の心に闇が広がっていった。その闇を利用する者たちが現れ、禁断の魔術を使うことで力を手に入れようとした。ある日、魔術師として知られるアルダスは、その禁断の魔術の存在を知る。彼は魔法の力に魅了されていたが、同時にその力が人々に与える影響も理解していた。アルダスは、禁断の魔術を使うことで自分の力を高めることができるが、その代償として心に闇を抱えることになるのだ。アルダスは葛藤の末、禁断の魔術に手を染めることを決意する。彼は禁断の書物を手に入れ、その中に書かれた儀式を実行することにした。しかし、その儀式は非常に困難であり、失敗すれば命を失う危険も伴っていた。アルダスは入念に準備をし、儀式を行う場所を選ぶ。彼は山岳地帯にある古い神殿の地下にある秘密の部屋を見つけた。そこには不気味な雰囲気が漂っており、まるで禁断の魔術の力がすでに支配しているかのようだった。アルダスは神殿の地下で儀式を始める。彼は禁断の書物に書かれた呪文を唱え、特定のアイテムを使って力を引き出す方法を実践する。しかし、儀式の途中で彼は自分の心が揺れ動くのを感じた。闇が彼の心に忍び寄っているようだった。儀式が終わり、アルダスは禁断の魔術の力を手に入れた。彼の身体は異様に輝き、強力な魔力を宿した。しかし、同時に彼の心には深い闇が広がっていった。アルダスは自分の選択を後悔し、禁断の魔術から抜け出す方法を探し始める。彼は旅に出ることを決意し、世界中を巡りながら禁断の魔術から解放される方法を探す。彼は様々な魔法使いや賢者に出会い、彼らの知識と経験を吸収していく。時には困難な試練に立ち向かい、自分自身と向き合うこともあった。長い旅の果てに、アルダスは禁断の魔術から解放される方法を見つけた。それは、自分自身の心に光を取り戻すことだった。彼は自分の闇と向き合い、それを受け入れることで本当の力を手に入れることができたのだ。アルダスは禁断の魔術を封印し、新たな魔術師としての旅を始める。彼は人々のために力を使い、闇の力を抑える方法を教えることになった。
彼の物語は多くの人々に伝えられ、禁断の魔術の誘惑に負けずに自分の闇と向き合う勇気を与えたのだった。タイトル、暗黒騎士の誓い。物語。かつて平和な王国に暮らす若き騎士ガブリエルは、ある事件によって心に深い傷を負っていた。彼の家族は邪悪な魔法使いによって襲撃され、すべてを失ってしまったのだ。ガブリエルは悲しみと怒りに満ちた心を抱え、復讐の念を秘めて暗黒騎士となることを決意した。その後、ガブリエルは邪悪な魔法使いを追い詰め、壮絶な戦いを繰り広げた。力強い剣技と魔法の使い手としての技術を駆使し、ガブリエルは魔法使いを倒すことに成功した。しかし、勝利の瞬間に彼は自らも致命傷を負ってしまった。ガブリエルは意識を失い、目を覚ますと自分が広大な森の中にいることに気づいた。彼の周りには美しい光景が広がり、穏やかな風が吹いていた。この場所はまるで別世界のようだった。突然、ガブリエルの前に白いローブをまとった神秘的な存在が現れた。彼は、暗黒騎士よ。お前の魂は未だ未練があるようだな。と言った。ガブリエルは驚きながらも、自分の過去の出来事を話し始めた。神秘的な存在は黙って聞き、そして深い感情を持って言葉を返した。ガブリエル、お前の過去の傷は深いものだが、復讐だけにとらわれることはない。お前は新たな道を歩むことができる。と、ガブリエルは戸惑いながらも、その言葉に心を動かされた。彼は自らの過去を受け入れ、新しい人生を歩む決意をした。神秘的な存在は彼に力を授け、彼は再び冒険の旅に出ることを決めた。ガブリエルは悪しき存在を倒すために戦い続けるが、その目的は復讐ではなく、平和を守ることであった。彼は新たな仲間たちと出会い、共に困難を乗り越えながら、真の勇者として成長していった。そして、ガブリエルは自らの心に光を取り戻すことができた。彼は過去の傷を癒し、新たな友情と愛を見つけることができたのだ。彼の物語は人々の心に勇気と希望を与え、暗黒の中から光を見出す力を示した。暗黒騎士の誓いは、ガブリエルの物語として語り継がれ、王国の人々に勇気を与え続けた。ガブリエル自身も、かつての苦しみを乗り越えて真の平和を手に入れることができたのだ。彼の物語は、終わりではなく、新たな始まりとなったのである。タイトル、幻想の旅路。物語。ある日、主人公の名前はアリスと言います。アリスは普段から睡眠に悩んでおり、なかなか眠りにつくことができませんでした。ある日、アリスは友人から幻想の旅路という眠りに誘う物語を聞きました。物語は遠い昔のこと、幻想の国に住む少女リリーが眠りの精霊に出会いました。眠りの精霊は眠れない人々を助けるために眠りの世界へと案内すると言います。リリーは興味津々で眠りの精霊に案内してもらうことにしました。眠りの精霊はリリーの手を取り、
一瞬でリリーたちを眠りの世界へと連れて行きました。眠りの世界は美しい広がりの中に様々な風景が広がっていました。まるで夢の中のような場所で、ビリーは興奮しながらも心地よさを感じました。眠りの精霊はビリーに、ここで思いっきり楽しんで眠ってみてください。眠りの世界では夢の中で自由に過ごすことができますと教えました。ビリーは眠りの世界で様々な冒険を始めました。美しい花畑を散歩したり、空を飛んだり、海の中を泳いだり、夢の中ならではの自由さを思い切り楽しみました。そしてビリーは眠りの精霊と一緒に眠りの世界の中にある特別な場所へ案内されました。そこは眠りの泉と呼ばれる場所で、眠りを深く迎えることができると言われていました。ビリーは眠りの泉のそばで穏やかな風を感じながら、ゆっくりと眠りにつきました。夢の中でリリーは幸せな時間を過ごしました。そして朝になると目が覚め、元の世界に戻ってきました。その日からアリスは幻想の旅路の物語を毎晩思い出しながら眠りにつくようになりました。幻想の旅路の物語は彼女にとって心地よい眠りへの導きとなり、眠れなかった日々から解放されたのです。タイトル、時間の迷宮。物語。ある日、主人公の名前は太郎と言います。太郎は普段から睡眠に困っていました。毎晩、ベッドに入ってもなかなか眠りにつけず、朝まで何度も目が覚めてしまうのです。ある日、太郎は友人の桜に相談しました。桜、最近眠れなくて困っているんだ。何かいい方法はないかな。すると、桜は微笑みながら言いました。太郎、私には一ついいアイデアがあるよ。時間の迷宮に入ってみない？太郎は興味津々でうなずきました。翌日、太郎と桜は時間の迷宮へ向かいました。迷宮の入り口に立つと、そこには巨大な時計がありました。時計の針がゆっくりと回転し、太郎たちを迷宮へ誘っていくのです。迷宮の中に入ると、太郎はまるで別世界に迷い込んだかのようでした。壁には様々な時計が飾られ、時間の流れが不思議な感覚を与えます。太郎は桜に導かれながら迷宮を進んでいきます。途中、太郎は様々な時間の風景に出会いました。一つは昔ながらの街並みで、もう一つは未来の都市の姿でした。そして、太郎は過去の自分や未来の自分に出会いました。それぞれの自分との対話を通じて、太郎は自分自身と向き合い、心の中で起こっている問題に気づくのです。迷宮の奥に進むにつれ、太郎は次第に心が落ち着いていくのを感じました。時計の音や時の流れが自分の心と調和し始めたのです。そして、太郎は眠りにつくためのヒントを見つけることができました。最後に、太郎と桜は迷宮を出ます。太郎は桜に感謝の気持ちを伝えながら帰路につきました。その晩、太郎はベッドに入り、迷宮で得たヒントを思い出しながら眠りにつきました。以降、太郎は眠れない夜が少なくなり、朝までぐっすり眠ることができるようになりました。時間の迷宮で得た経験が太郎の睡眠の質を
きく改善させたのです。そして、太郎は他の人々にも時間の迷宮の存在を伝え、眠れない人々の助けになることを願っていました。時間の迷宮は、眠りの迷宮を抜け出した者たちにしかたどり着けない特別な場所であり、太郎はその特別な経験を宝物として胸に秘めるのでした。タイトル、悪夢の追跡者手に物語。ある晩、主人公の夜はぐっすりと眠りたかった。しかし、彼の眠りは常に悪夢に襲われてしまう。悪夢の中では、主人公は常に追いかけられる存在に恐怖を感じていた。その存在は彼を追い詰め、彼の心身を見つめるような感覚を与えていた。主人公は悪夢から逃れるために様々な方法を試した。リラックスするためのハーブティーや深呼吸をすることも試みたが、効果はなかった。彼はますます疲れていき、睡眠不足に苦しんでいた。ある日、主人公は友人から、悪夢から逃れる方法について聞かされた。友人は、追跡者手にという特別なアイテムを使って悪夢から逃れることができると教えてくれた。追跡者手には、悪夢の追跡者を追い払う力があると言われていた。主人公は追跡者手にを手に入れるため、探求の旅に出ることを決意した。彼は様々な場所を訪れ、古い書物や伝説を調べながら、追跡者手にの手がかりを探し続けた。数ヶ月後、主人公は遥か遠い山岳地帯にたどり着いた。そこには伝説の追跡者手にが眠っていると言われていた。主人公は山岳地帯を探索し、追跡者手にを見つけることに成功した。追跡者手には美しい輝きを放っていた。主人公はそれを手に取り、心の中で追跡者に対して、私を追いかけることは許さない。私の眠りを邪魔することは絶対に許さない。と宣言した。翌晩、主人公は追跡者手にを持って眠りについた。彼は初めての安眠を体験することができた。悪夢の追跡者は彼の夢から姿を消し、彼の心と体は完全に解放された。以降、主人公は追跡者手にを手放さずに眠ることが習慣となった。彼は常に安らかな眠りを得ることができ、悪夢から逃れることができた。彼の人生も健康も向上し、彼は幸せな日々を送ることができるようになった。そして、主人公は友人に感謝の気持ちを伝えた。友人の助言と追跡者手にのおかげで、彼はついに悪夢の追跡者との戦いに勝利し、平穏な眠りを手に入れることができたのだった。タイトル、失われた記憶の鍵。物語。かつて、とある小さな村に住む少年がいました。彼の名前は勇気といい、明るく元気な性格で皆から愛されていました。ある日、勇気は森の奥深くにある古い洋館を見つけました。洋館は崩れかけていて、勇気は興味津々で中に入ってみることにしました。洋館の中を歩いていくと、一つの部屋がありました。その部屋の中には大きな本棚があり、本棚の中から一冊の本が勇気の目に留まりました。本のタイトルは、失われた記憶の鍵と書かれていました。
勇気は興味津々で本を手に取り、ページを開きました。すると、本の中には不思議な世界が広がっていました。そこには人々の失われた記憶が封じられており、その記憶を取り戻すための鍵が存在すると書かれていました。勇気は興味津々で本を読み進めていくと、自分の記憶も失われていることに気づきました。彼は自分の記憶を取り戻すために、失われた記憶の鍵を探す旅に出ることを決意しました。旅の中で、勇気は様々な困難に立ち向かいながら、失われた記憶の鍵を求めてさまよいました。彼は古代の遺跡を探索し、魔法の森を抜け、海の底を潜り、空を飛びました。その過程で彼は多くの人々と出会い、彼らの記憶を取り戻す手助けをしました。そしてついに、勇気は失われた記憶の鍵を手に入れることができました。鍵を手にした瞬間、彼の心には温かい光が広がり、彼の失われた記憶が次々と戻ってきました。勇気は自分の本当の姿や過去の出来事を思い出し、自分自身を取り戻すことができました。彼は失われた記憶の鍵の力を使って、他の人々の記憶をも取り戻す手助けをすることを決意しました。勇気は村に帰り、失われた記憶の鍵の力を使って、村の人々の記憶を取り戻すお手伝いをしました。村人たちは勇気の行動に感謝し、彼を英雄として称えました。そして勇気は、失われた記憶の鍵の力を使って、世界中の人々の記憶を取り戻す旅に出るのでした。彼は記憶の封印が解かれ、人々が本当の自分を取り戻すことで、世界がより豊かな場所になることを願っていました。失われた記憶の鍵を手にした勇気の冒険はまだまだ続きますが、彼は決して諦めず、人々の笑顔を取り戻すために奮闘し続けるのでした。タイトル、深海の秘宝物語。かつて、深海の底にはとても貴重な秘宝が眠っているという伝説があった。その秘宝は、人々の夢を叶える力を持っていると言われており、多くの冒険者たちがその秘宝を求めて深海に挑んでいた。ある日、若き冒険家のリンは、父親から受け継いだ地図を手に入れた。その地図には、深海の秘宝が眠っている場所が詳細に描かれていた。リンは興奮し、すぐに冒険に出る準備を始めた。リンは仲間たちと共に船に乗り込み、深海へと向かった。波立つ海を進みながら、彼らは数々の困難に立ち向かっていった。海の怪物や海賊たちの襲撃にも耐えながら、彼らは深海へと進んでいった。やがて、彼らの目の前には深い海底の洞窟が広がっていた。リンたちは船を止め、潜水艦に乗り換えて洞窟の中へと進んでいった。暗闇の中、彼らは不気味な魚や巨大な貝殻と出会いながら、深く潜っていった。洞窟の奥にたどり着くと、そこはまるで別世界のようだった。美しい魚たちが群れをなし、色とりどりのサンゴが広がっていた。そして、目の前には秘宝が輝いていた。それは、深い海の色に輝く宝石のようなものであり、まさに伝説の秘宝だった。リンたちは喜び勇んで秘宝を手に取ると、突然、
宝石から不思議な光が放たれた。その光がリンたちを包み込むと、彼らは眠りに落ちてしまった。目を覚ますと、リンは自宅のベッドで眠っていた。彼はまるで夢を見ていたかのように感じたが、手の中には秘宝があることを確認した。リンは秘宝の力で、自分の夢を叶えるために新たな冒険に出ることを決意した。彼は再び仲間たちと共に深海へと向かった。そして、彼らは新たな秘宝や驚きの発見に出会いながら、未知の世界を探索していった。深海の秘宝は、リンたちにとって眠りから目覚めるきっかけとなり、新たな冒険への扉を開いたのだった。彼らは夢を追い求めながら、深海の秘密に挑み続けるのだった。タイトル、呪われた王国物語。かつて美しい王国がありました。その王国は豊かな自然と繁栄する町で知られ、人々の暮らしは平和で幸せでした。しかし、ある日突然、王国に呪いがかけられました。呪いのせいで、王国は闇に包まれ、人々は悲しみと苦しみに満ちた日々を過ごすようになりました。王国の魔力は失われ、町は廃墟と化し、人々は怯えて家に閉じこもるようになりました。王国の王様は絶望し、王国を救う方法を探し求めましたが、どんな努力も実を結びませんでした。そこで、王様は勇者を探し出し、王国の呪いを解く使命を託しました。勇者は王国にやってきました。彼は勇敢で知恵もあり、王様の期待を一身に背負っていました。勇者はまず王国を探索し、呪いの元凶を突き止めるために努力しました。王国を探索するうちに、勇者は呪いの元凶が王国の中心にある古い城にあることを知りました。彼は城に向かい、様々な困難と戦いながら進んでいきました。城にたどり着いた勇者は、王国を呪った魔法使いと対面しました。魔法使いは強力な魔法を操り、勇者を苦しめましたが、勇者は決して諦めることはありませんでした。長い戦いの末、勇者は魔法使いを倒し、王国の呪いを解く方法を見つけました。それは、王国の中心にある聖なる泉に勇者自身の命を捧げることでした。勇者は迷いながらも、王国と人々のために自分の命を捧げる決断をしました。彼は泉に入り、命を捧げることで王国の呪いを解きました。王国は再び光に包まれ、町は復興し、人々は笑顔を取り戻しました。勇者の犠牲と努力によって、呪われた王国は再び平和と繁栄の日々を取り戻したのです。王様は勇者に感謝し、彼を王国の英雄として称えました。勇者は謙虚に受け入れ、王国の未来を信じる人々と共に幸せに暮らしました。そして、呪われた王国の物語は、後世に語り継がれ、人々の心に勇気を与えることとなりました。呪いの影は永遠に消え去り、王国は永遠の平和と幸福を手に入れたのです。タイトル、追憶の星物語。かつて、遥かなる宇宙の彼方に、美しい星が存在していた。その星は、
無数の輝く星々と共に宇宙を彩っていた。その星には幸せと平和が満ち溢れていた。星の住民たちは互いに助け合い、愛し合いながら穏やかな日々を過ごしていた。しかし、ある日突然、星に暗雲が立ち込める出来事が起こった。星の住民たちが争いを始め、平和が崩れ去ってしまったのだ。星は混乱に包まれ、住民たちは争いの果てに傷つき、嘆き悲しんでいた。その暗い闇の中、星の光は徐々に薄れていった。しかし、星の中にはまだ希望の光が残っていた。一人の少女が星の中心にある聖なる泉へと向かった。少女は泉の前に立ち、深い祈りを捧げた。彼女の願いはただ一つ、星の再びの平和と幸せだった。すると、泉から奇跡の光が湧き出し、星に広がっていった。その光は、住民たちの心を癒し、争いを止めさせる力を持っていた。住民たちは、奇跡の光に包まれながら、自らの過ちに気づき、互いを許し合った。そして、再び平和な日々が訪れた。星は再び輝き始め、追憶の星として、その存在と奇跡の光を後世に伝えることとなった。それから数百年が経ち、星の住民たちは、追憶の星の奇跡に感謝し、その光を心に刻み続けた。そして、星の住民たちの心には、かつての争いや悲しみの記憶はあるものの、それを乗り越えて得た平和と幸せの追憶が刻まれていた。追憶の星は、人々の心に眠るとき、その奇跡の光を再び蘇らせる力を持っていると言われている。今でも、星の住民たちは、追憶の星の光に包まれながら、安らかな眠りにつく。そして、次の日に続く新たな冒険や挑戦に備えるのだ。追憶の星の物語は、星の住民たちの心を癒し、平和をもたらす力となっている。そして、星の住民たちが思い出すたびに、星の輝きは一層輝かしくなるのだった。タイトル、破壊者の復讐。物語。かつて、平和な王国で暮らしていた少年リオは、ある日突然、彼の家族が破壊者によって襲撃され、全員が命を落としてしまった。リオは辛くも逃げ延びることができたが、彼の心には深い悲しみと復讐の念が芽生えた。リオは孤児として生きるようになり、王国の軍隊に入隊し、兵士としての訓練を受ける日々を送っていた。彼は自らの力を高め、破壊者を追い詰めるために必要な能力を身につけようと努力した。数年後、リオは王国の最も優れた戦士として知られるようになり、ついに復讐の時が来たと感じた。彼は破壊者のアジトを突き止め、一つ一つ仲間と共に倒していくことを決意した。リオたちはジトに潜入し、破壊者との戦いが始まった。彼らは巧妙な罠や強力な魔法に苦しめられながらも、絶えず前進し続けた。リオは自身の誇りと悲しみを力に変え、一瞬たりとも破壊者たちに対して容赦しなかった。戦いは長く、過酷なものだったが、リオたちは団結し、
力を合わせることで次々と破壊者たちを倒していった。彼らの復讐の念は強く、それが彼らを前へと進ませた。最終的に、リオと彼の仲間たちは破壊者のリーダーにたどり着いた。彼は強大な力を持ち、リオたちにとって最大の敵だった。しかし、リオは自身の成長と仲間たちの絆を信じ、最後の力を振り絞って破壊者のリーダーと対峙した。壮絶な戦いの末、リオはついに破壊者のリーダーを倒すことに成功した。彼の復讐は達成され、王国は再び平和を取り戻した。しかし、リオは復讐の果てに何を得たのか、心の中で問いかけた。彼は家族を取り戻すことはできず、自身の心の傷はいつまでも癒えることはなかった。しかし、彼は自身の運命を受け入れ、王国の守護者として生きることを決めた。リオは王国のために奮闘し続ける中で、悲しみは少しずつ和らいでいった。彼は新たな家族や友情を見つけ、復讐の念から解放された。破壊者の復讐の物語は終わったが、リオの冒険の日々は続いていくのだった。彼は自身の力を使い、王国の平和を守るために戦い続けるのだった。タイトル、氷の女王の陰謀。物語、遥か昔、雪と氷に覆われた寒い国の中に、美しい女王が住んでいました。彼女は氷の女王と呼ばれ、その美しさと冷たさで国中を支配していました。ある日、氷の女王は自分の美しさを保つための秘密の力を手に入れることを思いつきました。彼女は国中の人々に眠りの呪文をかけ、夢の中で自分の元へやってくる者にだけその力を与えることにしました。その呪文は、氷の女王が作り出した特別な魔法の薬を飲むことでしか解けないと言われていました。しかし、その薬は極めて困難な試練をクリアしなければ手に入らないという噂も広まりました。国中の人々は、氷の女王の美しさに魅了され、呪文を解くための薬を手に入れるため、あらゆる試練に挑む者が現れました。しかし、その試練は容易ではなく、多くの人々が挫折しました。ある日、国中で農夫の息子であるジョンという少年が、呪文を解くための薬を手に入れるための旅に出ることを決意しました。彼の母親は心配しながらも、彼を応援しました。ジョンは氷の女王の城へと向かい、試練に挑むための道具や知恵を持っていました。彼は氷の森を抜け、滑り台のような氷の坂道を滑り降り、氷の川を渡り、氷の洞窟を進んでいきました。途中で彼は様々な困難に直面しましたが、彼の知恵と勇気を持ってそれらを乗り越えていきました。そして、ついに氷の女王の城に到着しました。城の中に入ると、ジョンは氷の女王の美しさに圧倒されました。しかし、彼は自分の目的を忘れずに、氷の女王に薬を手に入れるための試練を求めました。氷の女王はジョンの勇気と決意を認め、彼に最後の試練を与えることにしました。彼女はジョンに、氷の底辺で一晩眠るように命じました。その間、彼は氷の女王の力を感じることができるかどうかを試されるのです。ジョンは氷の底辺に行き、
心地よい風に吹かれながら眠りにつきました。夢の中で彼は氷の女王の力を感じ、彼女の美しさと冷たさを理解しました。しかし、彼は自分の心を冷たくすることを選ぶことはありませんでした。翌朝、ジョンは目覚め、氷の女王にそのことを告げました。彼女は彼の優しさと純粋な心をたたえ、彼に薬を手渡しました。ジョンは感謝の気持ちでいっぱいでした。ジョンは氷の女王の城を出て、国中に帰りました。彼は呪文を解くための薬を持っていることを誇りに思い、国中の人々にその力を分け与えることにしました。氷の女王の陰謀は終わり、国中には温かさと優しさが広がりました。そして、ジョンは国中の人々から優として称えられ、幸せな日々が続きました。これが、氷の女王の陰謀とジョンの勇気と優しさによってもたらされた物語です。氷の女王の美しさと冷たさに惑わされず、心を温かく保つことの大切さを教えてくれる物語です。タイトル、冒険者たちの伝説、物語。かつて、大陸を魔物が支配していた時代がありました。人々は恐怖と不安の中で暮らしていましたが、ある日、世界を救うために立ち上がった勇敢な冒険者たちが現れました。彼らは様々な種族や職業を持つ個性豊かな仲間たちで構成されていました。彼らの中には、生死の力強さや魔法使いの知識、盗賊の器用さを持つ者もいました。彼らはそれぞれが得意とする分野で協力し合い、魔物たちとの戦いに挑んでいきました。彼らの冒険は、まず最初に魔物の巣窟である洞窟へ向かうことから始まりました。彼らは困難な道中を進みながら、仲間との信頼関係を深めていきました。彼らはしばしば魔物たちとの激しい戦闘に巻き込まれましたが、彼らの結束力はどんな困難にも立ち向かう力となりました。洞窟の奥深くにたどり着いた彼らは、そこで強力な魔物との対決に立ち向かうことになりました。その魔物は、大陸全体を闇で覆うと企む邪悪な存在であり、彼らの勇気と技術を試す最大の敵でした。しかし、冒険者たちは決して諦めませんでした。仲間たちとの連携や戦術を駆使しながら、彼らは魔物との激しい戦いを繰り広げました。彼らは命を懸けて戦い、最終的には魔物を倒すことに成功しました。冒険者たちの勇敢な戦いは、大陸中に広まりました。彼らの活躍は人々に勇気と希望を与え、魔物の支配から解放された世界を作り上げました。彼らの冒険の伝説は、後世に語り継がれ、多くの人々の心に刻まれました。冒険者たちは、自分たちの冒険が終わった後も、新たな冒険や困難に立ち向かう決意を持って旅を続けました。彼らの勇気と冒険の精神は、次の世代の冒険者たちに受け継がれ、永遠に語り継がれることとなりました。この物語は、勇気と団結の力がどれほど偉大な成果を生むのかを教えてくれます。冒険者たちの伝説は、私たちにとっての睡眠導入の物語となり、安らかな眠りを与えてくれることでしょう。
タイトル、魔女と魔剣の物語。物語。はるか昔、魔法の力がまだこの世に存在していた時代がありました。その時代、魔法使いたちが村々を守り、平和な日々が続いていました。しかし、ある日突然、闇の力を持つ魔女が現れ、恐怖と混乱をもたらし始めました。魔女は強力な魔法を使い、村々を襲い、人々を操り始めました。彼女の目的は何なのか、誰も知りませんでした。村は次々と滅ぼされ、人々は絶望の中に閉じ込められていきました。しかし、ある村には勇敢な戦士が住んでいました。彼の名はアルティウス。彼は幼い頃から剣の修行を積み、村の人々からも信頼されていました。アルティウスは魔女の存在を知り、彼女に立ち向こう決意を固めました。アルティウスは旅に出発し、魔女を倒すための情報を集めるために各地を訪れました。その途中、彼は伝説の魔剣、エクスカリバーの存在を聞きつけました。これは魔法の力を秘めた剣であり、魔女に勝つための最後の希望と言われていました。アルティウスはエクスカリバーを手に入れるために、困難な試練やモンスターとの戦いを繰り広げました。彼は力強い仲間たちと出会い、共に戦いながら成長していきました。そしてついに、アルティウスはエクスカリバーを手に入れました。その瞬間、彼の体には魔法の力が宿り、剣は輝き始めました。アルティウスは魔女の入れ城に向かい、最終決戦の時を迎えました。城の中で、アルティウスは魔女と対峙しました。彼女は強力な魔法でアルティウスを苦しめましたが、彼の決意は揺るがず、エクスカリバーの力を引き出しました。魔女との激しい戦いの末、アルティウスはついに彼女を倒すことに成功しました。魔女の闇の力が消え去ると、村は再び平和な日々を取り戻しました。アルティウスは英雄として称えられ、村の人々から感謝されました。彼は魔女との戦いを通じて、自分の力や勇気について学び、成長しました。そして、アルティウスは魔法使いたちと共に、新たなる冒険へと旅立ちました。彼は世界中の人々が平和で幸せに暮らせるよう、戦い続けるのです。タイトル、魔法の森の謎。物語。昔々、とある魔法の森があった。この森には魔法使いや妖精たちが住んでいて、美しい風景と不思議な力を持つ植物が広がっていました。ある日、森の中心に住む魔法使いが突然姿を消しました。彼の名前はアルティメットといい、魔法の森を守るために長い間働いてきた存在でした。その突然の出来事に森の住人たちは驚き、心配しました。妖精のリリアンは、アルティメットの姿を見かけた最後の人物でした。彼女は彼が不思議な古代の書物を手にしていたことを思い出しました。リリアンは他の妖精たちにアルティメットの行方を尋ねましたが、誰も彼の行き先を知りませんでした。そこでリリアンは、アルティメットが手にしていた古代の書物を調べることにしました。彼女は書物のページをめくると、そこには、魔法の森の謎という章がありました。
リリアンはその謎がアルティメットの姿を消した原因につながるのではないかと考えました。謎の解明のため、リリアンは仲間の妖精たちと共に魔法の森を探索することにしました。彼らは森のあちこちに散らばる手がかりをたどりながら、アルティメットの行方を追います。森の中を進むうちに、彼らは不思議な生き物たちに出会いました。それぞれが魔法使いの力を持っており、リリアンたちに様々な試練を与えました。しかし、彼らは困難を乗り越えていき、次第に魔法の森の謎に近づいていきます。そして、ついに彼らは謎の扉を発見しました。その扉の向こうにアルティメットがいることを確信したリリアンたちは、勇気を持って扉を開けます。すると、そこにはアルティメットが倒れている姿がありました。彼は謎の力によって弱体化してしまっていました。リリアンたちはアルティメットを助け起こし、彼が手にしていた古代の書物をもとに魔法の森の謎を解き明かすことに成功します。謎が解けると、森の中に不思議な光が広がり、アルティメットの力が戻ってきました。彼は感謝の言葉を述べながら、リリアンたちを称えました。魔法の森は再び平和を取り戻し、リリアンたちもアルティメットと共に森を守る使命を果たすことを誓いました。そして、彼らの冒険は終わりを迎えました。この物語は、魔法の森とその住人たちの絆や勇気、そして謎解きの冒険を描いています。魔法の力が宿る森の中で、謎に包まれた旅が繰り広げられる様子を楽しんでいただければ幸いです。タイトル、怪しき夜の調べ。物語、ある晩、森の奥深くに佇む小さな村がありました。その村に住む人々は、夜が訪れると不思議な力が宿ると言われる怪しき夜の調べに魅了されていました。ある日、村の若者であるリオンは祖父から怪しき夜の調べについての物語を聞かされました。それは昔、村に住む若者が不思議な音楽に導かれて森の奥深くに踏み入ったというものでした。若者はそこで美しい妖精に出会い、夜な夜な怪しく美しい音楽を奏でるようになったと言われていました。興味津々のリオンは、その夜から怪しき夜の調べを求めて森へと足を踏み入れました。月明かりが村を照らす中、彼は不思議な音楽が聞こえる場所にたどり着きました。その場所は美しい滝が流れる小さな池でした。リオンは池の中央に浮かぶ大きな岩の上に立ち、胸に秘めた情熱を込めて笛を吹き始めました。すると、空気中に怪しく美しい音色が広がり、小さな妖精たちが集まってきました。彼らはリオンの音楽に合わせて踊り、その美しい姿にリオンは感動しました。以来、リオンは毎晩池の岩の上で怪しき夜の調べを奏でるようになりました。村の人々も彼の映像に魅了され、夜な夜な森に集まってきました。村は次第に活気づき、人々は音楽によって結ばれたのです。しかし、ある夜、リオンが池の岩の上で演奏している最中に、突然激しい嵐が吹き荒れました。風が吹き荒れる中、岩が崩れ始め、リオンは池に落ちてしまいました。目が覚めたリオンは、自分が夢の中にいたことに気づきました。しかし、
彼の心には屋敷夜の調べの響きが残っていました。リオンはその音楽を忘れることができず、池の岩の上で演奏することを決意しました。現実の世界でも、リオンは池の岩の上で演奏するようになりました。彼の音楽は村に平和と幸せをもたらし、人々の心を癒していきました。怪しき夜の調べは村人たちにとって、夜の安らぎとなりました。そして、村はますます栄え、怪しき夜の調べは村の宝となったのです。リオンはその後も夜な夜な演奏を続け、村人たちと共に幸せな日々を送りました。怪しき夜の調べは、人々の心に永遠に響き続けることでしょう。それは、夜の中に隠された不思議な力の象徴であり、村人たちの絆を深める大切な存在なのです。タイトル、妖精の秘密物語。ある日、森の中に住む少女、桜は、夜空に輝く星々を眺めながら眠りにつくことができなかった。彼女はいつも眠りにつく前に夜空を見上げ、星座や流れ星を探すのが楽しみだったが、最近は何か物足りない気持ちがしていたのだ。ある晩、桜はいつものように窓辺に立ち、星たちを見つめながら眠りにつこうとした。すると、突然、小さな光が彼女の前に現れた。それは妖精の姿をした存在だった。こんにちは、桜ちゃん。私はルナと言います。驚きながらも、桜は妖精のルナに話しかけた。妖精のルナさん、どうしてここにいるんですか？ルナは微笑みながら答えた。私は夜空の妖精で、星たちの秘密を知っているの。あなたが眠れない理由は、星たちが何かを伝えたがっているからだと思うの。桜は興味津々で聞き入る。本当ですか？星たちが何かを伝えたがっているんですか？ルナはうなずいた。そうよ。星たちは私たちに大切なメッセージを伝えてくれるの。でも、そのメッセージを受け取るためには、特別な方法が必要なの。桜はルナの言葉に胸が高鳴り、興奮しながら尋ねた。どうすれば星たちのメッセージを受け取れるんですか？ルナは微笑みながら手を差し出した。私が教えてあげるわ。まず、眠りにつく前に心を静めて、深呼吸してみて、そして、星たちに思いを馳せるの。すると、星たちはあなたにメッセージを届けるわ。桜はルナの手を握り、感謝の気持ちを込めて言った。ありがとうございます。ルナさん、私、今夜からその方法を試してみます。その夜、桜はルナの教えを守りながら眠りについた。心を鎮め、星たちに思いを馳せると、不思議なことに星たちは桜に輝きを放ち始めた。すると、桜は星たちからのメッセージを受け取った。それは、自分自身を信じることの大切さや、夢に向かって努力することの意味を教えてくれるものだった。朝になり、桜は目覚めると同時に夜空を見上げた。星たちがいつもよりも輝いて見え、彼女の心に勇気と希望を与えてくれた。以来、桜は毎晩星たちとの対話を楽しんでいた。彼女は自分の夢に向かって努力し、星たちからのメッセージを受け取ることで、心豊かな眠りを手に入れることができたのだ。
そして、桜は妖精のルナに感謝の気持ちを込め、星たちに対しても感謝の言葉を送ることを忘れなかった。彼女と星たちの絆は深まり、桜の眠りはより一層穏やかなものとなったのである。ご視聴ありがとうございました。よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。